ライトさん、時間です。この世の終わりの日が始まります。ああ、バニラがレテの禊の儀式を始める。全ての死者の魂は悲しみと嘆きより解放される。ねえライトさん、死者たちが救われるなら僕は。ホープ、どうした？ホープ、僕の心は。私の命の輝きを全て注ごう。ライトさん。ホープ、さよならを言いに来ました。お前、何を。もう無理なんです。神の目となってあなたを監視する、それが僕の役目でした。こうして終末の日を迎えた今、もう監視の必要もない。だから僕は消える。役割を終えた駒は取り除かれる。それが神の計画です。ブーニベルゼはお前を使い捨てに。仕方ないんです。使い捨ては悔しいから、せめてお願いします。僕以外の人たちは助けてあげてください。今バニラさんは命を捨ててレテの禊をやる気です。儀式によって死者の魂を浄化しようとしているが、あいつには死者を新しい世界に導く力がある。バニラさんは自分の力をまだ知りません。伝えてあげてください。そうすればあの人はきっと正しい選択をする。それはライトさんにとっても正しい道で、セラさんを救うことにもつながっているんです。救おうにも、セラの魂はどこに。私にはもうあの子が見えないんだ。大丈夫、セラさんはずっとライトさんを見守ってます。ライトさんが正しい道を選べば帰ってきますよ。正しい道か。過ちを繰り返してきた私には難しい注文だな。簡単ですよ。セラさんはどんな世界を望んでいるか、どんなライトさんでいてほしいのか、その答えを示せばいいだけです。自信はないな。あの子が何を望んでいるのか理解しているつもりだったが、心が離れてしまったらしい。家族であっても人の心はわからないな。わからない人の心だから、わかろうと試みるんですよ。迷ったりぶつかったりを乗り越えて初めて人は分かり合えるんだと思います。なのに私はお前と分かり合おうとはしなかったな。気を許そうともしないで隠し事ばかりで。いえ、現に僕は神の駒でしたよ。僕に心を開かなかった、それは正しい選択でした。すまない。いいんですよ、こうして話せたんですから。僕が僕でいられる最後の瞬間に。覚えていますか、遠い昔にあなたがくれた言葉。前だけ見てろ、背中は守る。守るなんてできなかった。違いますよ、あなたがついていてくれるって
いつも信じていられたから、僕は何も怖くなかったんです。そう、何も怖くない。あなたに会えてよかった。言ってしまったのか、ホープ。私を置いて、それとも私の方がお前を置き去りにしたのか。必ず助ける。クポクポポ、世界は最後の日を迎え、レテの禊が始まる。人々が新たな世界に生まれ変わるための儀式だが、儀式をやればバニラは死ぬ。死んじゃうクポ？そんなのひどいクポ。あいつは利用されてるんだ。レテの禊なんて儀式をやらなくても、バニラには死者を救う力がある。もしかしてセラも助かるクポ？ああ、ホープの言葉を信じる。セラの望みを果たせ。そうすればあの子は帰ってくる。ホープはそう言ったんだ。とはいえ、儀式は神の意志とも言う。神に背いて禊を止めれば、セラの魂がどうなるか。それでもセラはためらわないクポ。自分が危なくても人を助けたいって望むクポ。そうだな。誰かの命がかかっていたら、迷いもせずに飛び出して自分の身なんて考えない子だ。そう、姉妹そっくりクポ。だからライトニング様も心配クポ。大丈夫だ、また会える。セラを思って、セラが望むように戦おう。そうすればきっと帰ってくる。の地に集いし、光の子らよ、終わりをもたらす解放の使いに、新たな天地をもたらす意図輝かしき神に。生きる者すべて
ひとときの死は、みんなで新しい世界に生まれ変わるために今日はみんなで死んでくの。でも誰もが救われるわけじゃない。死を超えて生まれ変われるのは選ばれた命だけ。過去の死者たちの魂は過去と共に消されるだけ。こうした死者の魂は生者の記憶とつながっている。生きている人たちの思い出となって語り継がれ、受け継がれてきたから死んだ人たちの思いは残る。死者の魂が消えないのは誰かが覚えているからで、誰もが死者の記憶を失ったら、忘れられた死者の魂は消えてなくなる。その逆もありよ。死者の魂を消してしまえば私たちの記憶が消える。死んだ人のことを思い出せなくなるのよ。そう、完全な忘却、過去を洗い落とすみそぎね。では救世院がレテのみそぎでやろうとしているのは、バニラの力で死者の魂を招き浄化と称して消滅させる。そうすれば人々の心から悲しみの記憶が消える。なぜ過去を切り捨てるような真似を。魂が強く生まれ変わるためよ。新しい世界に生きる選ばれし者たちは嘆きや憂いに惑わされない純粋無垢なる存在であれ。それが神様の計画ってわけ。バニラは知っているのか。全部は知らされてないわ。死者たちを苦しみから解放したい、ただそう願ってるのよ。このままレテの禊をやれば人の記憶と死者の魂が両方消えるとも知らずに。お姉ちゃんが覚えていてくれたら私たちきっとまた会える。私がどうなっても消えてしまっても。だからお姉ちゃん、私を忘れないで。儀式が行われたらセラはどうなる。私はセラの記憶をなくし、あの子の魂も消えるのか。そうね、永久に失われる。わかった。大聖堂に切り込んで儀式を止める。何のつもりだ。行かないで。悪いが他を頼ってくれ。みんなを連れて行かないで。私を一人にしないで。